右方向です。午後2時です。ミニスーパーなんで。ほや。右です。あ、ここや、おでん。こここのおでんがうまいって。そうなの。見た感じ。まもなく目的地周辺です。到着。到着。チェックインせなかった。そうやな。どっちらこっちから入ってくるか。とりあえずどうしたらいいか。チェックインしていこうか。とりあえず、こっち駐車スペースやもん。向こうに止めるから仮止めない。行ってきます。向こうちゃうか。どこ？向こう。トイレトイレ。トイレ。あ、受付だけ向こうな。あ、そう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 。目的地に近づきました。案内を終了します。ここまでの所要時間はこれが風呂。2時間そう56分です。近いな。運転お疲れ様でした。ここで行ってくるわ。U ターンせなあかんやな。シュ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 。ここトイレ。ここトイレですよ。どうなんか来たから。あの人いるやろ。だからあこ止めれんねやろ。ちゃうんか。あ、これ駐車スペースやもんな。ロープ沿いに行ってくださいと。とりあえず荷物を下ろして、どうしても荷物車の中。ここやろ。これ車止めれんの？無理。車いる？いや、車の中入れて荷物下ろしても向こうに置くかやな。ほんだらここのロープ内無理やもん。ほら止めてもいいの？止めてもいいよ、入んねやったら。でもテント張れへんで。そうやね。だから上当たらへんこれ。上当たりそう。上当たるよな。なあ。美味しそうかしら。できた。ちょっとしてる。すごい。でも星は綺麗だ。でも結構風吹いても大丈夫やな。
焼き目が分からへん。焼き目こういう時痛いと思う。もうちょっと。そこのライトもうちょっと明るくしてね。これどこや。ここや。これが一番かかったと。あれ？ライト明るかった。分からん。軸が燃えた。できてますよ。そんな気がする。コーラ合うわ。